はい、皆様こんにちは、チャンネル北斎のゲンです。今日はね、アシスタントさんが来てちょっとガッとね作業をする日なので、まかないをですね出そうかなと思ってます。まかないの素材は、あっちのね私の、畑で調達してですね、空心菜とかあとチンゲン菜とかあとパクチーとかね、結構アジア系の野菜が揃ってるんでそれをお出ししてなんかちょっとかちゃんとしたなんかまかないにできたらいいなっていうふうに思ってます。ということで我が家の畑ですが、今一緒にねシェアしている近所の篠宮さんとその旦那さんが作業をしています。こんにちは。ここ切れてる。いやでもかわいいかわいい。デスクワークばっかりでストレスを感じるとこういう畑に来てね、タイ料理を作るための食材を育てております。空心菜はもうバッタの巣窟ですけど、でも優しいバッタなんでそんなに食べずにこう逃してくれてる感じね。好きだねお前は空心菜が。まあそれぐらいだったら食べてもいいけどさ。どうだったでしょうか。畑面白いですよね。なんか面白い夫婦だよね。なんかこう企業秘密のウコンを作ったりとかしてて、これからちょっとなんかどんなプロダクトができていくのか、2人の様子からちょっと目が離せない感じです。で、ここからはですね、うちの事務所の様子を見ていただいて、そこからまかないを作る様子に入っていきたいと思います。というわけで本日は、北斎事務所に、アシスタントの方2名がやってきて、久しぶりだね、みんな元気やった？ということでちょっとまとまった作業があるので、お二人に来ていただきました。チンゲン菜ですね。チンゲン菜を、干しエビと一緒に食べたいと思います。それから、こちらですね、空心菜、みんな大好き空心菜な、空心菜とあとバジルとナスをうまいことこうなんかしようかなと思っています。さあ、じゃあ料理もそろそろしとこうかな。というわけで、アシスタントのお二人が頑張ってるので今私はまかないを作るお仕事をしてる感じになってますけども、この空心菜炒めね、畑で採れたやつを、二人にお出ししたいと思います。今まで結構ね一人分か、まあ、せいぜい二人分の鍋しかなかったんだけど、こうやって見るとなんかもうちょっと大勢分の食器が欲しくなってますね。アシスタントさんがいる時の俺の仕事ってなんかそういうクリエイティブワークをやってるか料理してるかの半々で、ね、うん、半分ぐらい料理してるよね、うん、塩茹でして、ね、基本的にねゴーヤは苦い方がうまいんですよ。だからあんまりねあんまり悪取りすぎない方がいいわけです。日中国交正常化の時に紹介された野菜なんですよ、ね、それまで日本人はなんか口にしなかったんですよ、チンゲン菜をね。こうやって入れていきます。エビが、はい、次はこのゴーヤを炒めてみていきます。
もういいんじゃないですか。なんか沖縄風に見えないね。なんか南米にこういう料理がありますって言われたら、ああそうなんですねみたいな感じで南米にはゴーヤを使ったこういうのがありますみたいな感じの料理になってますね。ポリーもどうぞ。あ、でもめっちゃ写真撮ってる。そのレンズは何のレンズ？これはシグマの。おお、いいやつだ。やっぱめっちゃ撮ってる。めっちゃ撮ってる。しかもうちの今日のご飯のハイライトがうちの畑で撮ったやつじゃないっていう、ね、マルエツで買ったやつだ。